小太りじいさん。昔々あるところに右方に大きいコブがあるおじいさんがいました。とても大きいコブですからいつも邪魔です。しかしおじいさんは気にしませんでした。他の人がコブのことでからかっても一緒に笑っていました。ある日、おじいさんが山で木を切っていると雨になりました。おじいさんは木のうに入って雨宿りをしました。夜になっても雨はなかなか止みませんでした。ふと気がつくと楽しい音がしています。火の周りで踊っている人たちがいます。近くへ行ってみるとみんな鬼でした。おじいさんは怖くなりました。でも踊りが大好きでしたから音楽を聴いていると楽しくなって一緒に踊り始めました。鬼たちはびっくりしました。しかしおじいさんの踊りはとても楽しいですから鬼たちも楽しくなりました。それで朝まで一緒に踊りました。朝になりました。鬼の棟梁がおじいさんに言いました。ああ、楽しかった。おじいさん、今晩も踊りに来てください。おじいさんは我に返りました。恐ろしい鬼たちとまた一緒に踊りたいと思いませんでした。おじいさん、私たちはもう帰らなければなりません。じゃあ、あなたの大切なコブをもらいましょう。このコブを返してもらいたかったら、今晩も来てください。鬼の棟梁はそう言っておじいさんの右方のこぶをつかんでひょいっと取りました。おじいさんはびっくりして右方をなでました。つるんとしています。全然痛くないです。やったー、こぶがない、こぶがない。おじいさんは嬉しくなって踊りながら町へ帰りました。もう一人、左方に大きいこぶがあるおじいさんがいました。こぶが邪魔ですからいつもイライラしています。いつも不機嫌でとても意地悪でした。意地悪なおじいさんは踊りながら帰ってきたおじいさんを見てびっくりしました。右方のこぶがありません。どうやってコブを取りましたか？陽気なおじいさんは昨日の夜のことを全部話しました。鬼と一緒に踊ったらコブを取ってくれました。そうですか。よし、私も鬼と踊りましょう。意地悪なおじいさんは山へ行って木のうろに入りました。夜になりました。楽しい音楽が始まりました。意地悪なおじいさんは踊りが好きじゃありません。しかし、こぶを取ってもらいたいですから、鬼たちと一緒に踊り始めました。鬼たちはびっくりしました。今晩のおじいさんは踊りがとても下手です。全然楽しくなりません。おいしいお酒もおいしくなくなりました。さあ、私は踊りましたよ。鬼さん、私のコブも取ってください。意地悪なおじいさんが言うと、鬼たちは怒りました。なんだお前は。
全然面白くない。もう二度と来なくてもいい。昨日もらったコブを返すぞ。鬼の棟梁はそう言うと、陽気なおじいさんから取ったコブを意地悪なおじいさんの右頬につけました。おい、ひどい夜だ。もう終わりましょう。みんな帰るぞ。それから意地悪なおじいさんの大きいコブは右頬と左頬2つになりました。